はい、皆さんこんにちは、チェでございます。ブラストやっていきましょうか。ごめんなさい、今ちょっとね地図をカンニングしてるところなんですけども、今どこだっけ、どこだったかな。 E の、ああ E の10ね。はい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 、E の10の方角は1だから南に向いていいのかな。南に向いてんじゃない、多分これ右向くと壁が出てくるはずね。正解です、南に向いてんだね。じゃあ右行っちゃいましょう。北に向いちゃいましょう。で E の10で一歩右に出て、で右向いちゃいましょう。あら、あれまだ壁ある。もう一歩で右かな。おえー、地図が違うんだけど。3、ああそうだ、1,2,3だね。おや、方角が間違えてるのかな。私 2ということは東に向いてるはずなんですよね。 E の12、 E の12にいる。おや、まあいいか、まっすぐ行きましょう。あと、あ、できた、できた。あとはとにかく勝つしかないんだね。チェンジ、バルカンボムバル、あ、うん、で行きましょうか。あ、でもビームライフルの方があれだったかな、アニメーション少なかったのかな。なんかそんな気がしましたけど。あ、敵さんのアニメーションなくしてます今回は。自分のアニメーションまでしちゃうんだけどね。これがあれなんでしょうね。あ、そうか、98とかだったらこれハードディスクに落とせるから、いちいちフロッピー読み込まないのかな。あ、でも昔のハードディスクはどんだけ早かったのかっていうのはね。あ、でも早かったんでしょうね、フロッピーよりは間違いなく早いよね。ボムが当たんない。困ったらバルカンばっかり。でもこれ、あ、ダメージ食らってるわ。あらら、ちょっと変えた方がいいかもね。バルカンボムバルカンにしましょうか。いや一応ね、使っておかないとダメだったような気がします。武器ごとに経験値ってあったのかな。あの、使ってると当たるように なるようなっていうようなことを聞いたような気がするんで、これこれ一撃じゃ終わらないもんね。これでもあれだね、バルカンボムバルカンでもう一度行ってきましょう。よくよく考えたらこれはもともと SR で出てるんで、4メガだったらもっと遅いんだよね。はい、勝ちました。あれでも私出撃してから 2匹倒すのに 6% もダメージ受けてんだね。はい、変身じゃない、変形しましょう。もうちょっとあれしないといけないかな。はい、しばらくこの雑魚でね、飼っておかないと。これが今13の F ですね。
13の F でしょ。で、13の F です。綺麗にこの星のスクロールでもすごく綺麗に動きますよね、移動のね。どっか遠出しようというのかな、これ。今の私遠出してやばいよ。あ、来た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 。前ね、積んだ敵あれだね、この前積んだ敵はあれ、このデータもうやばいね。当たったとこ見たことないね、一回もね。お、当たった、初めて当たった、よかったね。さあ、じゃあこれで一度戻りましょうか。一回起動して、一度、F の12、 F の12、はいはい。で、方角は2なので、よいしょ。で、これで左向くといるかな、いないね。で、もう一歩出て右向くといる、あ、いたいたいた、はい、オンディーナね。はい、あ、私ロボットのまま行ってる。これよく忘れるんですよね、変形し直すのね。あー、この曲聴いてほんと落ち着く。修理は、あ、エンジンだね。17、はい。で、出ていきましょう。で、いい加減お金が172。あー、ガス入れていきましょうか。で、バイパーツ、 CUI マンとかいらないね。ウェポンだね、やっぱり。バルカンスモールボール、ビームライフ45、レイドはどんどん増えますね。プラズマガン、45、クレジットは問題なくあるね。で、こっちはチップサムワン、まあ、チップを開けましょうか。1。ありがたく頂戴するぜ。それだけかい。トリートサムワンとドリンク1、どうも。エスピクトサムワン、コミュニティは一体誰がやってるんだ、それだけかに。お前のブラスティってのは、これ前も聞いたね。あー、この3つか。お前のブラスティっていうのはと、コミュニティのはと、コミュニティはと、敵ステーションの迷路の出口は見ただけではわからないと。これは、あ、そうだそうだ。あ、他に一気に増えちゃった。ビームライフ持っていこうかな。Now we are developing トロンボム。トロンボム。トロンボム。アコンポリッシュ。How much you invest? わかんないな、意味が。ビームライフル買っちゃおうか。ウェポン。あ、ビームライフル買っちゃおう。あ、でもプラズマガン。あー、でもちょっとお金ないの怖いのね。ビームライフル一応買っておきましょう。さ、じゃあ、あとはエンジンは650いるんで、オプション。AP システム。ああ、なんだろう。
これも一度ちょっと調べないといけないね。よいしょ。ちょっとね、今ね、あ、いや、いいか。ウィキ立ち上げてる方おられるんですよね。あ、セーブしないとまずいわ。セーブしちゃいましょう。はい、セーブ。はい、ID の確認。はい、セーブね。セーブね。ああ、さっきディスク変えろってね。あら今、シリさんが反応しちゃった。そら意味わからんだろう。なんかシリさんが反応しちゃってごめんなさい。シリさんが反応しちゃいましたと。よい、セット。おい。あそうだ、これまた。ね、2番だ。2番でセーブね。で、EXIT。忙しいな、本当にこれ。はいよ。はいよ。さて、今は、どっちにいるかなと。ディレクションが1ということは、南に向かって10の11ということは、これまっすぐ行けるんだね。で、右行って、今回ちょっと遠出しましょう。と思ったらすぐ出てきたね。チェンジ、あ、ガン行きましょうか。で、バルカン。はい、どうぞ、と。多分ね、エネルギー使っちゃうんですよね、これね。パワー使っちゃうんで。ビームライフルね、確かね。しかも弱い。しかも弱いって、あ、まあこれ敵属性柄でしたっけ？敵が得て増えてがあるんですよね。多分バルカに一番弱いんだろうね。だから実体弾に弱いのかな。ね。ああ、でもね、結構やってるとそこそこ面白いですね。ちょっとお待ちください。ちょっとね、ボリュームでかすぎる気がするんですよね。違うかな？よいしょ。これで私今北にいるかな？いや、北にいないね。え？西にいる？東にいないとまずい気がしますね。まずかないんですけど、これで0でしょ、方角が。11の10。あ、変なとこにいる。すごく変なとこにいるね。で、これ壁来て、左向いて南に向かって、で、今度壁が当ててるまでおまっすぐ行くと。あ、しまった、またガンナーで移動してた。あ、まあ、その場合早く攻撃できるからいいけどね。バルカンボームガンで、これ重いと燃費も悪いんだろうね。で、次ボムだね。でもね、やってて結構楽しいね、これね。ボムだったら 100% なるんだ。この敵ボムが苦手なのか、ボムが効果的面なのかもわかんないね。で、これ右だね。あ、いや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 、変形しないとまずい。
これで本当ガス欠しそうだな。これ早くシューターね、この、あの飛行機の携帯シューターで、シューターの武器がね手に入ればね変形しなくていいんでね。さーてと、でこれで、E の12、 E の12、ああうん、で方角が0で北に向かった、ごめんなさい、北に向かって3になるはず。あら、あ、北に向いたらディレクション1なのか。あ、私勘違いしました。ディレクション1は南だ、南と思い込んでましたね。 E の11、あ、で次 E の10が出たら正解だね。あ、1が北なんだね、0が、あ、時計回りなんだね。で、おおおおお、チェンジ、ボムバルカにしましょうか。まあ言うと賞金稼ぎだね。これなんか今、あ、でもなんかこのブラスティって小説を復刻したんですかね。なんかそういうのを読んでたらいろいろ書いてましたね。当たんないね。ボムバルカンかな、ボムバルカンガンっていう感じかな。はあ、行きましたね。当たりやすいのはバルカンなんだね。だバルカンガンボム、まあでもこのゲームアニメーション全くなしでやれてしまうとほとんどあれがないんだよね。おすすめというかね、目新しいものが全くなくなるような気もするで。ぶち当たってこれが A、E の D、 あ、うん、E の D ですね。はい、でこれ右に行くとドンツ袋小路に入るんですけど、あ、あ、しまった、またガンナーだった、しまったね。さあじゃあね、ボムバルカンガンにしましょうか。まあ、金を稼ぐのはそれほど苦労はしませんね今のところね。あ、エンジンダメージ食らっちゃった。おー、2% ね。バルカンはよく当たるね、ほんとね。まあ、初期装備なんで。今これを、また作ったらいいと思うんですけどね。なんかあのネットで読んでるとバラスティあまり売れなかったみたいですね、っていうようなことも書いてましたけど、予想よりはね、まあ、話題性はあったと思うんですけど、確かそうだね、ブラスティのそのパッケージの箱ってひときわでかいんですよね。もう本当に意気込みはねあったような気がしますね。ただ、あ、またガンナーで移動してる。あ、ダメダメダメ。ただ、あれでしたよね。これで、これも、サンライズさん協力してるんですよね。日本サンライズさんでしたっけ、ガンダムのね。あと、バンダイも協力してるんでしたっけ、変形した途端に出てきちゃった。で、なんか書いてるね、ネットでは、これがあまりに辛い結果だったので、あ、ボムバルカンだね。あ、でもこれやり直し効かないのかな。あ、効かないわ。はい、なこれでいきましょう。あまりに辛い、予想よりも辛い結果だったので、バンダイが参入するのをちょっとためらった
きっかけになったんではないかっていうような予測が立ってましたけどね。今バンダイはナムコさんと一緒にやってる、バンダイナムコってやってるんですよね。まあ、バンダイって言ったらもう私 G ジェネレーションかな、ガンダムね。 G ジェネレーション、ああ SD ガンダムかSD ガンダムすごく流行りましたよね。ディスクシステムでしたっけね。あれ友人とやってすごい流行りましたね。 SD ガンダムあれ面白かったね。本当にあの何でしょう、アクションシューティング、いや違う違う、アクションシューティングじゃないわ、アクションシミュレーション、アクションのシミュレーションですね。アクションのシミュレーション要素が、要シミュレーションゲームなんですけど、中身アクションでしたもんね、戦闘はね。あれよくできてましたよね。はい、ドン着きました。で、ちょうどこの区画がね、オンディーナを出て、閉鎖的というかね、まだ道に迷わない、道に迷わない、空間になりますね。こっからすごく道に迷います。これを出ちゃうとね、まあ言ったら今内海にいるようなもんですね。内海にいるようなもんですけども、これか、おうと、はい、チェンジ、ボムバルカン、もう5匹倒してんだ。なかなか新記録かもしれないね、1回のね。あら、またダメージ受けちゃった。今度バルカンに受けたんだね。ほんとボム当たんないね、全然ボム当たんないわ。ここがガンバルカンボムでいきましょうか。あ、ボムいらないかな当たりやすい、ガンバルカンバルカンの方が良かったかな。あ、当たったね。およよよよと、ちょっと今ねウィキってんですけどね、よいしょ。ここが、あ、変形しないといけないね。で、なんて書いてんだろう。問題点っていう項目ですっごいいっぱい問題点書かれてるね今ここは、デーので、あ、もう出たね。これ外海に出てましたね。デーの、ディレクションゼロということなので、東に向いてるんですけど、ちょっと私は、おお、結構出てきます。セーブした方がいいね、これ終わったら。また、怖いの出てきたら嫌だからね。はい、ボム、バルカン。はい。で、この戦闘中の時に、ウィキを見ておきましょう。3D ダンジョンタイプなのにマッピングそのものが厳しいって書かれてますもんねあれなんですよね、一歩先以上見えないんですよね、これね。すぐ迷子になる宇宙で、そうだね、壁が少ないんですよね。テンポを悪化させる邪魔なアニメって書かれてますけどですけど、それがなかったらこのゲーム辛いもんね。もうほんと辛辣に書かれてますね。面白みのない戦闘とか書かれてますもんね。あとリセットするしかないバグっていうのがあるみたいなんですが、
お互いの攻撃が当たらなくなるっていうのを書いてますけど、私これには当たったことないですね。前やられたのも明らかに敵の攻撃当たってましたからね。さあ、お、 100% ボムバルカンガンにしましょうか。全然当たらなかったんだね。ウィキ見てるから全然わかりませんでした。敵がね、おそらくね、7種類7種類しかいないんですよね。まあまあこれやっていくとわかると思うんですけどね。あ、これは武器とかには書いてないんだね。概要ストーリーと、そうなんですね。あ、ビームライフルだけ当たったの？あー、ビームライフルは当たりやすいのかい？はい、じゃあちょっと待ってくださいねと。おー、ほいなら、バルカンガンバルカン。ちょっとごめんなさいね、私ね、ちょっと今そっち見てないんでね。おっとっと。今ググってますからね、横でね。はいはいはい、ブラスティの通販なんかあるのかい、楽天市場で。ブラスティの通販、ブラスティの通販で出ると、あ、ブラスティって伸ばさないといけないのかな。あ、ブラスティ出てきましたね。で、攻略ですね。あ、攻略とか出てこない。通販出てくるね。じゃあやっていきましょう。ごめんなさい。今私は、あ、そうだそうだ、みんな、あ、また変形しないといけない。やっちゃった。よいしょ。うわ、変形したらすぐ出てくるの？かなんな。よし、バルカンガン、バルカンガンにしましょうか。あ、ダメージ受けてんね。ちょっと武器の、ね、武器というか、オンディーネのオペレーションをちょっと見たいんですけどもね。あ、この組み合わせいいかもしんないね。もうボロカス書かれてるな。もうボロカス書かれてますね。まあ分からないでもない。でもね、今私まだワクワクしてますよ、これ。ワクワクしながらやってんで、そうですね。いや、なかなか珍しいですよ、この戦闘中に検索しながら、ググりながらできるゲームって、私初めてだわ、こんなの。これはこれで新しいかもしんない。はい、じゃあ行きましょうか。よいしょ。ちょっとね、あそこに、これ行っても仕方がないとこなんですが、どんつい、ああ、またで、どんつきまで行って、ちょっとうろちょろしたいだけなんですね。まあまあ、経験値を入れたいと。ああ、もうこれ終わったら、セーブしよう。バルカンガンで行きましょう。これが鉄板になりつつあるかもしれないですね。よいしょ。まずね、最初にやるべきことはエンジンを買う。エンジンないんですよね。で、パワーを補給、まあ、エネルギーですよね。で、出撃して敵を倒す。あ、でもここの人、
ガンナーの変形がめんどくさ、あ、シューターの変形がめんどくさければ、ガンナーのままでもいいと書いてますね。動作周波数は8メガでも耐えられないと書いてますね。20メガ程度にすればサクサク。やってみようかな。次回20メガでやってみましょうか。あ、てか結構いい時間になっちゃいましたね。じゃあ一度この辺で終わっておきましょうか。ガンナーのままでもいいっていうのは、ありなのかな。はい、じゃあこの辺で終わっておきましょうか。ブラスティ終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。